皆さんこんにちは、こんばんは。新作の部屋の作でございます。やってまいりました、 F1 グランプリの時間でございます。はい、ということで F1 グランプリですね、今年2020年は、昨今の世界情勢によりまだ一度も開催されておりません。本来であれば今週末は中国グランプリが上海で開催される予定でした。しかしながら一応まだ延期なのかな、中止なのかな、中止かな、よくわかんないんですけど、とにかくまだ一度も開催されておりません。私の世界の F1 2019 の中でもですね、昨週マッハジュニアが走っておるんですけども、その中でもねやっぱり自粛ムードが漂っておりました。はい、しかしながら今日久しぶりに再開しようかなと思います。そして右見てこれ、 F1 2020 詳細ということで世界で発表されました。そうなんだ、知らなかった、ごめんなさい。4月15日にね、詳細が発表されたということで、またおいおいこれはチェックしていきたいと思います。それでは皆さん、今からキャリアを続行しましょう。いつも通りやっていくんですが、はい、サクシュマジュニアですね。一応モナコグランプリが終わったのか、ラウンド次第7戦か、7戦って言ったらどこだ、カナダかフランスかどっちかやな。はい、ということで前回のレースライバルに負けていますということで、拮抗してますね。ライバルフェルスタッペンとの戦いがね、激化しているということで、いろいろとポイントも溜まってはきてるんですが、開発状況がまだ大したことなかったんですよね。士気が下がってたんでね、その辺がちょっとあれなんですけども、とりあえずチーム目標は達成ということになってますね。ありがとうございます。お、評価ダダ上がりやん、すごいやん、アストンマーティンレーシングからのこの評価、これすごいぞ。はい、ありがとうございます。人気があまりないな。素晴らしい結果よ、契約交渉にも好材料だわ、次も頑張って。素晴らしい結果って俺前回ボロ負けしたんじゃなかったっけ。全然覚えてないですけど。ライバルの一人もヒストリックイベントに招待されたみたいよ。あなたたちのライバル関係をメディアに宣伝して名前を売るのにはいい機会ね。はい、なんですけども今日はですね、もう次のウィークエンド進みたいと思います。はい、現在、あ、ごめんなさい、そうかそうか、現在のギアボックスで6レース走行したのでペナルティを受けることなくギアボックス交換できます。はい、これは装着しましょう。はい、ではね、まずはペナなしで、そうしたいと思いますね。タッペン、タッペン、元気か、元気か、タッペン、どこを見ているんだフェルスタッペン。よし、やっていこうぜ。早速ですね、ちょっとギアボックスに関して全然忘れてましたね。もう6戦も走ってたんだね。はい、ということで、今からですねメッセージ、いろいろ来てますね。天気予報、お、やばい、予選は雨か、なるほどな、ウェットコンディションですね。まあでも決勝がドライなんで、いいんじゃないかなと。お、開発完了、ターボの耐久性が上がった、よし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 、新しいパーツに問題はなさそうだ、現在乾燥作業を進めている、ありがとうな。レースの展望ですね、こちらも質問がある場合はデータセンターにいると来てほしいということで、大丈夫ですね。ルイス・ハミルトンはやっぱり早い。エマちゃんとの最新目標ですね、目標に関する情報添付ということで、こんな感じですということになりますね。まだまだあれですけども、ではワークステーションで開発状況ちょっと見てみたいと思います。開発状況で一応今のところ終わったとかって言ってたんでね、耐久性、ターボの耐久性は完了というふうになってましたんで、あとはギアボックス、あといろいろと推奨アップグレードがあるんで、これ開発しておいた方がいいと思うんですよ。今後どんどんまた激しい戦いになってくるんでね、ギアボックスの耐久性、ここはちょっと開発しておきましょう。これは、これはマシンの改良としてね、これはやってる方がいいですね。はい、これは上げておきましょう。で、あと特にいじるところっていうのはそうですね、ギアボックス上げたからターボが終わってたのか、さっきターボの耐久性が終わってたんだね。エネルギーストアはまだ多分大丈夫だと思うんですけど、あとはそうですね、士気が下がってたところ、エアロダイナミクスって士気が下がってたよね。ほら、士気の低下になってるんですよね。これがちょっとねあれなんですけど、ディフューザーストレキの位置改良、なるほどね。これはどうしようかな。でも今士気が悪い状態ですから、ちょっとねそれが気になるんですけど、でもちょっとねこれはやっときたいかなと思いますね。失敗確率が 1% 低下でも、とりあえず、物は試しですよ。これちょっとやっておきましょうか。マシンの改良ということで、今少し安いですからね、これを一回改良しておきたいと思います。あと特にいじるところっていうのは、フロントウィングはこの辺は大丈夫でしょう。で、パワートレインですね、ここはどっかどうしようかな。クランクシャフトとかは別に問題ないと思うんだけど、どうしようかな。向上効率上げた方がいいかな。でも一応ちょっとクランクシャフト、ここも開発しておこうか。いや、ちょっと待ってね、シャーシはちょっとあまりいじってないからね、こっちをやる方がいいかもしれないな。そうですね、工場品質管理、アンダートレーか、
これは買ってますもんね。あ、オッケーオッケー、わかった。じゃあ、ちょっとごめんなさい。やっぱパートナーいじります。こっちいじります。はい。クランクシャフトエンジン出力、こちらの方でちょっと開発を行いましょう。よし、行こう。これでまた次ね、楽しみがどんどん増えていきますから。よし、行きましょう。これでね。では、寿命に関しても特に問題なし、内燃期間も、まあまあ、ぼちぼち、大丈夫でしょう。この辺も問題はないということで、これ久しぶりに見たな、この画面、本当。もう、久しぶりやな、これ。特に問題はないですね。で、あとギアボックスはまあ保留ということで、現在ね、まあ大丈夫ですということになります。まあ特に問題はないでしょう。うん。では今からですね、フェルスタッペンをまた倒すためにですね、今から走り込んでいきたいと思います。よし、行きましょう。では今からカナダ、こちらのね、フリー走行1、2を今日終わらせたいと思います。あと3、4と3と予選と決勝ということで、今日から3パートよろしくお願いします。モントリオールジルビルヌーブサーキットより中継です。現在並み居るチームがフリー走行に備えています。見応えのあるセッションとなりそうです。1999年最終コーナーのアウトサイドに設置されたこの壁で、デイモン・ヒル、ミハエル・シューマッハ、ジャック・ビルヌーブの F1 ワールドチャンピオン3人がレースを終えました。以来この壁はファンの間でチャンピオンズウォールとして知られています。このコースの最難関箇所ですよね。時速およそ290キロで進入するターン13と14の高速試験です。ここでは縁石を多用して壁のすぐ近くを走り抜けます。ですが縁石に乗り上げすぎるとクラッシュしかねません。ターン13の立ち上がりでミスをしてエスケープロードに逃れ、壁との接触を避けるドライバーの姿を数多く目にしますね。ニューパーツのことでカールと話したんだが、もうマシンに組み込んであるそうだ。違いが出れば儲けものだ。まあ試してみよう。わかった、ありがとう。いやいいですね、チャンピオンズオール。私の大好きな私の大好きなミハエル・シューマッハが、はぁ、どうかよろしくお願いします。今日は1位でなんとかお願いします。お願いします、神様、仏様、ミハエル・シューマッハ様。はい、ということでやっていきましょうぜ、セッション情報。さあ今日も行きましょう。時間がないんでね、とりあえず、今日はコース順応プログラムとタイヤマネジメントを2つやって、そして、その後燃料マネジメントと ERS マネジメント、プラクティスプログラムにトライしてみてくれ。ワンセッションで全てこなす必要はないが、レース戦略やマシン開発に役立つデータが得られるはずだ。はい、ありがとうね。ちょっとそれやる予定なんですけど、横やり入れないでくれますか。とりあえず今日この 1,2,3、まあ、できたらこの ERS マネジメントまでできたらいいけど、何分時間がかかるんで、まあ、このね、ERS と予選はまた明日でいいかな、わからないけど、とにかくこの3つは終わらすようにします。はい。では、コース順応からいきましょう。いきます。タイヤもハードでいきたいと思います。よし、行こう。ドライブアウトします。まだ始まったばかりだ。何ラップかタイヤを温めながら感覚をつかんでくれ。わかった、ありがとう。今日も信頼しているよ。ジェフだっけ。忘れた。よし、行ってくるぞ。みんな、この出る瞬間とかめっちゃかっこいいよな。これ本当憧れるよな。はい、では一周はとりあえずタイヤをぬくめたいと思います。はい、でしっかりと組み立てがされているかどうかもね、確認しながら走りたいと思います。まあゲームですから当たり前なんですけど、できてるのは分かってるんですけど、まあそこもね、あえてリアリティを持っていきたいと思います。よろしくお願いします。よし、 OK。 さあまずはコース順応の前にですね、しっかりとコースを頭に叩き入れましょう。まあビルヌーブも久しぶりに走りますんで、まあ特にね、まあウォールとの接触に一番気をつけないといけません、ここは。うん。で、高速試験のところね、あそこうまくいけば自分自身、おお、俺すごい決まったなっていう風に分かる時があるんですけど、失敗すれば本当ね、クラッシュいくらでもしますから、あそこは怖いですよね。で、DRS ゾーンをしっかりと頭に叩き入れないと、ここはもう本当壁が多いからね、あんまり危ないことしてると、本当にね、見逃しますからね、DRS ゾーン。本当に気をつけないと。で、まあ今はいいですよ。今はのんびりこうやって走ってますからね、大丈夫ですけど、問題は、サイドバイサイドで争った時ですよね。その時がかなり、危ないです。ここ注意ですね。サイドバイサイドで争って、もしスピンなんかしてみてくださいよ。これ本当にウォール直撃してもうやばいですよ。本当そうなったらもう本当怖いもんですよね。本当ね。はい。
さあでもね、とりあえずコース順応プログラムまでにしっかりとギア全部全速入れて、まあ、走りたいと思いますね。よいしょ。さあぼちぼちですね。はい、チーム目標達成ということになりました。はい、では今からコース順応プログラムいきたいと思います。おお、ちょっと待って、はいはいはい、気をつけて気をつけて気をつけて、これタイムもあるからね。はい、あ、ちょっと久しぶりだな久しぶりだな。これいろんなゲームやってるとね、本当に忘れますからね。特に、DRS を使う時のスイッチとかね、結構忘れますんで、そこは気をつけないといけませんね。はい、とりあえず、まあ、本気を出さずになるべくこのポイントを獲得していく走りをしたいと思います。はい、よし。でも本当ね、よし、 DRS OK。 コース順応、あ、使ってなかった。コース順応プログラムで大体ね、本当この走りが分かってくるからね。うん、ただこれ良くないところはやっぱりね、まあ、僕はコンピューターじゃなくて人間なので、やっぱりコースを普通に走るだけでこの枠の中を通るのって難しいんですよ。だからどうしても枠を見てしまうんですよね。だから枠を見てしまうことによって前方視界がかなり悪くなるんですよ。枠に集中してしまうんで、それがちょっとね、自分自身ダメだなと思う ところはありますね。うん、枠を見てしまう、どうしても手前に視界が手前に行ってしまうわけですよ、こういう風にね。それがちょっと嫌だなというふうに自分で思ったりはしますね。はい、よし、 OK、 いいですね。いいぞ。コースは覚えたようだから、一つ一つのコーナーを進めていく。コーナーをうまくつなげることができればボーナスだ。はい、まあ、さっき失敗した DRS ゾーンなんかは普通に、2回目は多分大丈夫だと思いますが、お、今のもうギリギリですね。はい、まあ、ギリギリを攻めていきましょう。あれ本当に綺麗なところ行くと本当ウォールとの接触がやばいことになりますから、それはやはり避けたいですからね。さあ早速、よし、ここで OK、 DRS 使いましたね、ちゃんとね。さっきよりかはポイント高く終われればいいけども、まあとにかくミスのないことですよ。やばい、まずはミスがないようにしっかりと走る、それがね、 F1 レーサーとしての心得でございます。まあ私 F1 レーサーでも何でもないんですが、偉そうなこと言って申し訳ありません。はい、そんな感じですね。はい、でも本当あれですね、もう F1 乗ってみたいよ本当ね。よし、でもね、フェラーリなんかはね、 F1 を買うことってできますからね、本当にお金さえ積めば F1 買えますからね。ほんで富士スピードウェイとか貸し切ったら本当に F1 乗れますからね。うん、ただ価値がありすぎて乗るの怖いけどね、もしクラッシュしたら終了ですからね、保険も効きませんし。はい、まあその辺はどうでもいいんですけど、とにかくいろいろな夢を叶えようと思ったら叶えられるわけですよ。はい、ありがとうございます。いい感じや、目標スコア OK。 ラストラップ、これでプログラム終了だ。はい、プログラム終了ですからね、これでラストラップ。はい、ではとりあえず一旦これで、ラストラップということで、今のところ赤色が全くないですね、ノーミスですね。まあすごいかな、すごくないか、そんなにね。ここのコース自体が結構イージーですから、ここはね本当にねイージーだと思う。うん、ある箇所以外は、うん、本当にイージーだと思いますが、まあこのコース順応プログラム本当早く終わらせたいです。早くね終わらせたい。どうした。はい、でもねとりあえず本当に今日は表彰台目指したいですね。確か前回のモナコは本当表彰台入ってないと思うんですよ。素晴らしい結果だったとか言われてるけど、でも期間が空きすぎててちょっと本当分かんないですね。何かいろいろあった気がするんですよね。誰かと、そうそう、誰かとなんか争わなかったっけ俺。あ、違うわ、それはあれか、シャルル・ルクレルとセバスチャン・ベッテルの確執だったもんね。あれは本当いろいろあったからね。本当いろいろあったからね。よし、はい、これで一応コース順のプログラム もうすぐ終了ですね。いやいいね、やっぱりもうカナダは走りやすいわ。うん、これはやっぱりいいですね。よし、 OK。 あー、失敗しよった最後。よし、大丈夫、 OKOK、 いいよ、コース順のプログラム終了。いいだろう、プログラム終了だ。データは取れたがベストには程遠い、もう一度やる価値はあるはずだ。あー、これで一応データには程遠いのか。まあ一旦とりあえずこのままね、まあ、ガレージに戻りたいと思います。はい、ではね、ピットに入ります。ピットに入ります。よし、とりあえずまあまあ燃料は1ラップ分だけだ。あ、もう帰ってるよ、大丈夫だ。とりあえずね、まあ、コース順応プログラム終了ということで、まあ、一旦ね、とりあえずクリアっていうのを目標に頑張っていきたいと思います。次に燃料マネジメントかな。うん、まあ、とりあえず頑張っていきましょうよ。
しかしはいつも思うけど、ピットクルー顔色悪いな、これもうちょっと肌色の色をねあれしてほしいような気がするんだけど。よし、ありがとう、帰ってきたぜジェフ、ありがとうな。はい、ということでコース順応プログラム一応終わりました。ポイントは低いですけども、じゃあ次タイヤマネジメントこのまま行きたいと思います。よし、どうやら雨になりそうだ。 2,3 分もすれば降ってくるぞ。マジか、じゃあタイヤ変えた方がいいやん。まあでもとりあえずそうだな、 2,3 分すれば降ってくるか、なるほどな。そしたらちょっとインターミディエートで行った方がいいか。あ、でも利用負荷になってんな。まだ利用負荷ですね。じゃあ推奨でこのまま行くしかないね。タイヤマネジメント行きたいと思います。ドライブアウトしよう。ガレージを片付けてくれ、マシンを出そう。ありがとう、とりあえず雨が降る前に帰ってくるよ。あ、燃料入れてくれた？大丈夫？燃料入ったね。よし、行こうぜ。次の時点ですね、次の時点。まあなのでアタックラップまではカットすると思います。まあ 2,3 分したら雨が降るっていうことで、 2,3 分待ってから雨降ってインターミディエートに変えてから行ってもよかったかなっていうのは思うんですけど、まあとりあえず時間もったいないんでね、早く走りたいと思います。はい、では行きましょう。アタックラップまでカットします。こちらジェフ、トランスミッションに不要な負荷をかけるな。丁寧に扱わないと持たないぞ。おいおいジェフ、またジェフお前そのセリフ言ってくるか。前回そのセリフで喧嘩したの覚えてないのかお前今日もなんか嫌やな。今回もいろいろ荒れそうな展開やで、これ大丈夫かな。ジェフと喧嘩はしたくないんだけどな。よし、まもなくアタックラップ。ちょっと雨が降ってきたような気がするけど、雨降ってきてない？ちょっと大丈夫？よし、行きましょう。タイヤマネジメント入ります。レッツゴー。これタイヤマネジ、あ、ちょっと雨降ってきてるわやっぱり。あー、 2,3 分って本当に綺麗に 2,3 分で降りやがった。大丈夫かな。ただまあインターミディエートでもう行くしかないですよね、これね。もう今マネジメント始まったから、ここでピットに入るのもちょっとあれだから、まあこれぐらいの雨だったらまだドライの間にプログラムが終わるんじゃないかなと思うんですけどね。よいしょ。まああのウェットな状態になるまでにはこの3周終わらせてなんとか帰りたいもんですが、よし、とりあえずでも大丈夫でしょう。このまま行けばね、目標スコアも上回ってるし多分大丈夫だと思います。はい、ちょっと前にいるな、ちょっと前ちょっと邪魔だな。大丈夫かな、大丈夫かないや結構雨激しく降ってきたな。まあでも予選が雨って書いてたもんね。予選が雨、ちょ邪魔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 、ちょっと開けてくれ、ごめん、はい、ごめん、ありがとうな、ありがとうな。よしよしよし、いいよいいよ。うん、とりあえず、目標タイムを見つつタイヤマネジメント紫のところ行ってますからね。多分このまま行けば問題ないかなと思います。ストレートで稼ぐだけ稼ぎましょう。はい、もう一周ですからね、早いもんです。はい、よし、ここも綺麗に。おお、ショートカットペナルティーにならなかった、ありがとう。はい、大丈夫ですね。よし、テスト終了だ。よくやってくれた、貴重なデータが数多く得られた。ありがとう、そう言ってくれて嬉しいよ。では、今からピットに入るまではカットいたします。はい、ということで雨がひどくなる前に帰ってくることができました。よかったですね。この雨はしばらく止みそうにない。当分は小雨が続くぞ。はい、当分は小雨が続くということで、まあ一旦ね、ピットに帰りましょう。ここからですよね。次が燃料マネジメント。おお、危ない。はいはい。次が燃料マネジメントですか。ああ、まあちゃちゃっと終わらして、まあいいデータを取っていきたいですね。まあまだ小雨ですからいいですよ。まだこれぐらいの雨ですからね、まだいいですよ。これ本降りの雨になって本当きついからね。さあぼちぼち次ぐらいでもうフリー走行が終わってしまいますよ。はい、タイヤマネジメント終了ということで、コースは混雑してますね。ちょっとこれ時間置きたいですね。まあ何にせよとりあえず今日はこの燃料マネジメントだけやって終わろうかなと思います。はい、ちょっとねどうしようか。あ、タイヤがね、インターミディエート、これ雨止むのを待ちたいんですけど、予選まで降るような感じなんですよね。現在の戦略とレースの目標を確認したいときは MFD ボタンを押して MFD を開き、スクロールさせて戦略と目標の画面を選ぶんだ。
はい、ということでちょっとコース混雑してますんでちょっと今は出ません、とりあえず戦略を練ろうと思います。多分でもこれどうこうしてるとあと15分ですからね、ちょっとこのまま終わりそうな気するんですけど、まあ一旦このフリー走行1を終わらして、次フリー走行2でこの燃料マネジメントと ERS マネジメントをやろうかなと思います。全車が走り終えたところで再びトップ3を確認しましょう。ハミルトン、ミスター F1、 マックス・フェルスタッペン。フリー走行が終了したところで今回はお別れです。次のフォーミュラー1のセッションでまたお会いしましょう。はい、いい感じですね。フリー走行終わってまずはトップ3にチームメイトも入ったということでこのまま進んでいきましょう。はい、帰ってまいりました。ではですね、今から午後のフリー走行2回目いきたいと思います。フリー走行2ということでこのまま進んでいきたいと思います。はい、何も言ってくれないね。はい、ということで何も言ってくれないので今日今からですね、この燃料マネジメントと ERS マネジメント、こちらをフリー走行2回目で、この2回をやっていきたいと思います。そして明日のフリー走行3回目予選ということで、それでこちらですね、レース戦略とかこの辺やっていこうと思います。今日今から燃料マネジメントと ERS マネジメント、午後の便ですね、これをやっていきたいと思います。コース状況クリアということで、これで雨でもないですからね、頑張っていきましょう。ドライブアウトします。よし、何ラップか走ってみよう。さあ、3周走るようになってると思うんですけども、まあ、3周すべてはしません、まあ、1、2周ぐらいしてみて、頑張っていこうかなと思います。よし、行こう。次のラップですね。ではアタックラップまでカットしましょうか。とりあえずこのピットアウトのシーンはかっこいいから、ここはね、ちゃんと皆さんに見ていただこうかなと思います。セーフティーカーかっこいいですね。はい、よし、行きましょう。あ、コース上クリアだけど、自分が1番だと思ったけど1番に出てるやつがいるな、さすが。さあ、ということで今からですね、アタックラップまでカットいたします。今から燃料マネジメントのプラクティスが始まります。プラクティスじゃないわ、燃料マネジメントが始まります。無茶しすぎだ、ギアボックスを無駄に消耗してるごめんごめん、もうなんかちょっと仲悪いな、サクシマジュニアとジェフ、なんか仲悪いですね本当に。大丈夫か今回のレース。さあ、ホームストレートに帰ってきました。今から燃料マネジメント始まります。私これ苦手ですね。はい、燃料マネジメントと ERS マネジメントは私少しだけ苦手でございます。はい、ここはねやっぱりコースによってだいぶ変わってきますんでね、やっぱり厳しいですね。タイムがねなかなか縮まらないんですよね。あんまり燃費を気にしすぎるとタイムに影響が出るし、タイムを意識すると今度は燃費が悪くなるし、まあかなり難しいわけですよ、この燃料マネジメントは。私にとってはね、ここ本当に私にとっては鬼門なんです。最近ね、本当燃料マネジメントが本当にね私難しくて、結構ね苦労しておるんですよ。はい、まあでもそういったところもね、考えつつ、やっていこうかなと思うんですが、こういったところで節約できるところで一気に節約して、また加速してを繰り返して、ゴール直前にアクセル離してなんとか緑色のところで、ゴールするという、そういうやり方でねいつもやっております。じゃないとやっぱりね厳しいですよ、なかなかね。で、前の車に追いついてきましたね、これね。はい、この辺りちょっと怖いですが、目標タイムが迫ってきておりますので、このまま行きたいと思います。まあ、燃費に関してはここで最後を緩めればいけそうですね、なんとかね。ここでなんとかこれはいけるんじゃないか。お、やばい、ショートカットペナルティ入んねよ大丈夫、よし、 OKOK、 いけるいけるいける、これで最後離して、アクセル離して最後、はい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 、はい、よしよしよし、 OK、 改善の余地はまだあるはずだ。まあ、改善の余地はあるでしょうね、これは。改善の余地は全然あるわ。とりあえず2周目いきましょう。2周目、まあ、頑張っていきましょうか。ちょっと前のマシンいるからこの周回はちょっと捨てましょう。これは無理ですね。多分前もヒルケンベルグも多分ね、何かプログラム実行中だと思います。これちょっと邪魔したくないですから、やっぱりチームメイトではないけどサイドバイサイド、サイドバイサイドになってるよこれ、サイドバイサイド。よし、行こう。ちょっとプログラム実行中にサイドバイサイドはマジで心臓に悪いわ。やめよう、クラッシュして避ける。おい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 、今クラッシュしたヒュルケンベルグ、お前そんな男やったか。ちょっと勘弁してくれよ、こんな今焦るところちゃうぞ。今勝負するようなところじゃないぞ。全然ダメやん、タイムも燃料も。2周目は完全にダメですねこれね。さあ、とりあえず2周目どうですか、2周目どうですか。2周目はなんとか、あ、なんとかいけるんじゃねこれ、なんとかいけるんじゃね、最後緩めればなんとかいけるんじゃねこれ。おい、いったありがとう。まあ、なんとか良好でいったわ。よし、このまま3周目突入ですね。まあ、3周目はどうだろう、ノーカットできるかな、ちょっとよく分かりませんが、2周目はちょっとね、大したことなかったんで全部カットしました。ヒュルケンベルグとのサイドバイサイドはちょっと入れてるかもしれないけど、やっぱりね前にマシンがいるとねなかなかきついですね。
プログラム実行中はかなりきついですやっぱり。まあでもそこをなんとかクリアするのが昨シューマッハジュニアの、まあ、熱い、ね、戦いなんですけども、はい、まあ頑張っていきましょう。燃料マネジメント最悪ですよ今、気をつけてくださいよ、はい。あーちょっとしまった、ここ間違えた、ちょっと勘違いしましたね、場所を勘違いしましたね。まあなんとかなるでしょう。まあでもとりあえず今回のまあそんなにね完璧ではないけども、今回のまあプログラムはなかなかいい感じですね。目立ったミスも大きいミスもないし、まあまあいい感じじゃないかなと思いますね。まあ3回目にしてこれついにミスをしそうですね。これは燃料マネジメントが最悪ですよこれは本当に。ここで一気に回復させるしかないか。 OK、 とりあえず回復もうほぼほぼめっちゃ強引やけどね、めっちゃ強引やけど、なんとかこれで OK や。あ、しまったタイムが最後ダメになったな。まあ仕方がないね。はい、とりあえずプログラム実行終了ということで、このままね戻りたいと思います。ピットインまではカットします。さあ今からピットに入ります。うん、まあいい感じで順調にフリー走行 1,2 クリアしていってるような気がしますんでね、よかったですね。ここは本当ピット入りやすいからいいよね本当。よし、いいよ。残る燃料は1ラップ分だけだ。うん、ちょうどいいよ、ありがとう。さあそして本日ラストになりますね。 ERS マネジメントが私にとっては一番難しいプログラムになります。これは本当に、ね、私苦手ですね、本当にそこだけです。うん、それさえ気をつければまあなんとかなるんじゃないかなと思いますが、よし行こうぜ。ふう、走り終えた。コースも混雑してたらちょっと時間空けたいね。はい、燃料マネジメントクリアということで、今からね ERS マネジメント行きたいと思います。今のところ目標は ERS マネジメント良好と。レースに向けて気がせくのはわかるが、予選シミュレーションプログラムはぜひ実施しておきたい。このままでは FP3 が終わってしまう。はい、まだ FP2 なんで大丈夫です。では今から最後 ERS マネジメント行きたいと思います。ではドライブアウトしましょう。全員準備はいいか、行くぞ。みんないつもありがとう、よろしくな、また行ってくるよ。さあということでね、サクシーマージュニアかっこいいですね、いつも。まあ一番かっこいいな、サク系では一番かっこいいんじゃないかな、サクシーマージュニア。はい、では行きましょう。さあ楽しみですね。まあまたピットアウトしたらアタックラップまではカットしますが、まあちょっと動画の時間がねちょっと30分超えるのは嫌なんだけど、超えそうな気がするな。やっぱ F1 もやっぱりみっちりやるとどうしても動画時間が長くなってしまうんで、それだけちょっと申し訳ないですね本当。今横とちょっと待って待って、今お前びっくりしたなんか横とお前接触するかと思ったやん。よかった、ダメージなしやね今の、ダメージなしですよね今の、びっくりした。あ、ちょっとフロントウィングやったやん今ので、すごい厳しいな。あれだけで結構ウィング入ったことになってるか。まあ大丈夫か。はい、まあまあとりあえず行きましょう。はい、ではアタックラップまでカットします。よし来ましたよ、アタックラップに入ります。ではここから ERS マネジメント開始になりますんでね、よろしくお願いいたします。では行きましょう、 ERS マネジメント開始です。はい、この ERS マネジメントが私一番苦手でございます。これは本当にね一番、あ、やばい、ピットと合流する、危ない。よし、これはね私一番苦手でございます本当に。よし、はい、ここは本当あまり喋ってる暇が多分ないと思います私、本当にここは ERS マネジメント本当苦手なんですよ、なかなかうまくいかんというか。まあでも頑張って走るだけです、ただそれだけ、ただ頑張るだけ。初めてのミスになりそうですねこれ、初めてのミスになりそうな気がしますが、まあなんとかなるようにしていきたいと思います。はい、よし、いいよ、燃費効率、はい、燃費効率も上げていきましょう一緒にね。まあでもそこそこ悪くはないと思う今のところ。あ、やばい、ここ間違えた、悪くはないと思うんですが、まあやっぱ怖いですね。よし、またなんとかしないとジェフに怒られるからね、いろいろと怒鳴り散らされるんで怖いですから、本当上下関係がありますからね、上下関係が。うわ、今のところギリですね、タイムに関しては全く問題ないけど、ちょっとこれ怖いですね。これはギリギリだな、ギリギリですねこれやばいよしエースも良好だ、ありがとうありがとう。ちょっと強引にペース良好に持っていった感があるけど、まあそこはいいよね、ご愛嬌ということで。はい、いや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 、まあでも
うまくいけば大丈夫ということですよ。うまくいけばね。はい、はい、もうすぐ2周目が終わるんですが、ちょっと2周目は初めて赤がつきそうですね。これはなかなか難しいですよ。タイムもギリギリですしね。これはちょっと赤になりそうですね。これよいしょ、怖いです。あ、これはちょっと2回目失敗ですね、3回目にかけましょう。3回目にかけたいと思います。1ラップの間にエネルギーを使いすぎだぞ。デプロイメントを下げて放電を抑えるんだ。はい、はい、ごめんなさいね。ちょっとそれは分かってます。はい、自覚してます。2周目はちょっとダメだなっていうのは分かりました。はい、では最後3周目、なんとかクリアに持っていきたいですね。はい、なんとか放電を抑えていきましょう。かといってタイムも見ておかないといけないからね、気をつけていきたいですね。 DRS ちょっと忘れてました。はい、なるべくは安全に安全に走って、まあ、負荷をかけずに、しっかりと走っていきたいと思います。難しいね、この ERS マネジメントで、この一番右の紫に行ったことないからね、ほとんど。本当すごいですね、これは。はい、ここをしっかりとインコーナー取ってね、まあ、さっきよりはマシか。3周目はとりあえず緑色で、クリアすれば、まあ、多分なんとか大丈夫かなと思います。よし、 OK、 いいよ、これでいい、なんとか大丈夫そうですね。よし、いいよ。よし、最後は綺麗にいきましょう。はい、なんとか普通にクリアしましょう。よし、いいよ。大丈夫、行こう。大丈夫。よし、いいよ。大丈夫、よし。OK、プログラム完了。さあ、今からまたピットインまで、カットいたします。はい、よかった。ちょっと一周だけちょっと失敗しましたけど、まあ、最初の周回で。2番手タイムだ。ありがとう。最初の周回でちょっとね、使いすぎましたね。で2周目で、失敗して、で3周目にまた挽回して盛り返しました。いい感じだと思います。はい、あとはもうこれ普通に家じゃないわピットに帰るだけで、まあ、このままピット帰りましょうか。もう せっかくなんでね、なんか喋りながら帰りましょう。ただあの天気予報ですね、天気予報が、まあ、あのウェットの状態にならなかった、まあ、予選フリー走行1回目の時に雨は全部カットしましたんでね、雨の間に結局走らなかったので、ピットインだ、このラップに入ってくれ。あ、分かってるよ、このラップで入ろうと思ってた。はい、そうそう、あのあと結局ね、フリー走行1回目終わった後もう結局ずっとレース混雑してたからもうやめたんですよ。まあ、動画の尺の問題もあったんでね。はい、では今からピットに帰って、今日フリー走行1、2が終了ということで、サクシーマジュニア今2番手につけてるということで、まあどうなるんでしょうかね。タイム的には問題ないような気がしますが、まあ怖いです。よし、行こう。いや、帰ってきたね。残る燃料は1ラップ分だけだ。はい、帰ってきたから大丈夫だよ。なんか画面かくついてんな大丈夫か。よしよし、はいはいはい、でもいい感じですね。いや、帰ってきました。はい、ということで、おっとフロントウィークダメージということで、まあ、これはまあ仕方がない。あのピットアウトの時にね、修理に時間を食ったな。はい、ピットアウトの時にちょっと失敗したんで、まあ、修理するということになりますね。はい、ということで本日プラクティスプログラム終了しました。まずはフリー走行の1、フリー走行の2ということで、本日コース順のプログラム、タイヤマネジメント、燃料マネジメント、 ERS マネジメント、こちらの4つが終了しました。本日はこれぐらいにしておきましょう。レースもかなり、コース状況もかなり混雑しておりますので、先ほどと一緒ですね、出ても多分アタックラップできないと思います。なので明日フリー走行3回目、そして予選に入るまでにこの予選ペースプログラムとレース戦略、こちらの2つをして予選をやっていこうかなと思いますんでね、よろしくお願いいたします。それでは本日はこの4つで、まあ、そこそこいい感じで終わったんじゃないかなと思いますんで、あとはみんなが走り終わってからのタイム、順位気になりますね。まあ、5位前後だったらいいなと思いますんで、まあ、見ていきたいと思います。さあ、残り時間はあと5秒だ。順位は一体どうなっているのか。コース状況クリアになったね、最後ね。ではここでトップ3をおさらいしましょう。こちらです。ハミルトン、バトラー、セルジオ・ペレス、見応えのあるフリー走行でした。明日以降の展開はさらに面白いものになるでしょう。はい、まあいい感じですね。一応契約としてはまあ5位以内ということなんで、まあ、4位から、まあ、フリー走行2が終わって現在4位につけているということで、まあ、成績的にはまあ
問題ないかなと思いますね。ていうかちょっと待って、フェルスタッペンどこ行ったん？ちょっと待って、タッペンどこ行ったん？おお、どうしたん？さっき3位やったのにタッペン、おい何があったん？タッペンどうしたん？頼むで、おい。まあまあいいわ、とりあえずまあそんな感じでね、一旦進みましょう。4番手ということで、さあ最後ですね。まあリソースポイントは今回はそんなにくれなかったと思いますね。まあいろいろとちょっとカットしてる部分もあるんで、はい、とりあえず100ぐらいくれたかな、143ポイント。はい、まあとりあえず少しだけくれましたよということで、もうほぼほぼこれアストンマーティンレッドブルレーシングからの評価はもうほぼ100ですね。これすごいね、やっぱ佐久島ジュニアすごいね、やっぱり。ありがとうございます、ちょっとベテランの域に。ただ人気がないな。はい、オッケー。ちょっとフェルスタッペンまた落ち込んでるね。なんで俺は16番手でこの佐久島ジュニアはなんで4番手なんだみたいな顔してるよな。はい、ごめんね、それが実力の世界なんだよ、ごめんな。はい、ということで、次回ですね、まあ次回というか明日フリー走行さんと予選行きたいと思います。そして4月19日に決勝ということで、まあまた楽しい週末がやってきましたね。 F1 好きにはたまらない週末。まあ実際現実世界では F1 やってないですけども、私の世界では F1 をやっておりますので、どうぞ皆さんぜひお越しください。はい、佐久島ジュニアの熱い戦いを見てあげてください。はい、ということでフェルスタッペ落ち込むなよ、大丈夫大丈夫、フリー走行さんと予選があるんだ、しっかりと頑張るよ。うん、はい、ということでね、上から目線になってますが、ということでまた次回以降よろしくお願いいたします。本日もご視聴ありがとうございました。新佐久の部屋の佐久でした。